たかった隣で笑ってたかったって行きたいところなんですけども、今日は、ロッキーのギター紹介ということですね。今私が使ってるこのギターの紹介をしたいと思います。それでこれメインで今使ってるんですけど、これはモーリスの MF201N というギターです。これは2万円の定価のギターなんですけれども、ちょうど 2,3 年前ですかね、手に入れました。非常にね、綺麗なギターで、マホガニのね、柄のギターと、こっちがスプルースになっております。まあ入門用っていうかね、2万円なんでそんなに高いギターではないんですけど、すごくね、弾きやすくていいギターだと思っております。まあこれの、ギターの出会い、それと、今なんでメインで使ってるのかというね、この辺の話をするとちょっと長い話になるんですけどもね、ちょっとだけしたいなとは思っております。実はこのギターものすごく欠陥がありましてですね、ひどいことになっております。こんな風にですね、ギターの裏側が割れておりました。これはかわいそうだなと思って家に持って帰ることにしたんですね。これが出会いだったんです。それで、こんな感じですね。手前側がアイスの棒ですね、あれ。アイスの棒を貼って、で奥側はアイスの粉ですね。木の粉をまぶして、その粉になったやつを瞬間接着剤で固めたような感じですね。これも同じなんですけど、少しずつ削ってですね、いくらか盛り上がるぐらいにくっつけたところを削っていって、これはちょうど真っ平らになったところですね。そしてこれをどのように仕上げるかっていうことで悩んだ末に、こんな形になりまして、まあ黒く、これクレヨンなんですけど、黒いクレヨンで黒く塗りまして、その上に瞬間接着剤でなぞった形になって、まあ、仕上げました。まあこれ磨き前なんですけどもね、一応そんなことです。ということで、大事にですね、直せばね、使えるということで、でこの定価2万円のギターなんですけど、実は私これ864円で買ってきたギターです。ね、864円でこんだけね、本当にいい音するわけですからね。ではこの歌を歌って最後お別れしましょう。